神楽坂の名称の由来。みこしが重くて坂を上がれなかった。だが神楽を奏でると容易に上がることができた。そしてこの時より神楽坂と呼ばれるようになったのである。そんな神楽坂をカメラを片手に魂を込めて龍馬が切る。こんにちは、写真家の立花田龍馬です。今日は神楽坂でストリートスナップを撮りたいと思います。結構レトロな街なのでどんな車体に出会えるか楽しみです。では行ってまいりまーす。と早速柳の木、こういう柳の木はめっちゃ絵になるから。ほら今日は雨上がりですっごい雫が綺麗だね。こういう雨上がりはチャンス。こういう前ボケを使ってほら綺麗、見てすごい緑が、雨上がりは緑が深くなるからすごい綺麗。ほら綺麗、こういう前ボケを使って、うん、空に抜くとシンプルでしょ。道端にあるっていうのを見せるには後ろにこういうビルを入れると道端にある柳の木っていう説明ができるからね。こういうのもいいね。でシンプルにしたかったらもう空に抜いちゃえばシンプルになるから。ほらね、斜めに入れるのか縦に入れるのかで動きが変わるから。うん。でこういう落ちてる柳の葉っぱとかもすっごい絵になるから、こういうちょっと寂しい感じとか切ない感じ、こういう落ちてる葉っぱ、桜とかも咲いてる花もすごい綺麗なんだけど落ちてる桜の花びらもすごい切ない感じで哀愁が漂ってるから、そういうのも抑えるとストーリーが。お、バーバー、バーバー、ちょっと綺麗ね、ここは。おお、ツツジ、わあ、水滴がめっちゃ綺麗。水滴がいいね。ほら、水滴がいいね。やっぱ雨上がりはしっとりしてていいよ。緑も深いし。おー綺麗。こういう前ボケを使って奥の、あー雫がほらモノクロにするとすっごい目立つね。雫がほら水の質感、水滴の質感がしっとりしてるでしょ。ほらちょっとこういう葉っぱを、前の葉っぱを前ボケに使って覗き込んでる感じにするとまた雰囲気が変わる。ほら、あ、ね、うん、いいね。で必ず逆の方からも見てみる。絵になんなかったら撮んなくていいからさ。だけど向こうから見たのとこっちから見たのじゃ全然顔が変わるから。ほら後ろのビル抜けもいいでしょ。ちょっと雑多な感じが、うん、結構これ逃しちゃうからさ、同じ方向からしか見ないでそのまま行っちゃうとこういうのが撮れないからね。わあ綺麗、水滴がいいね。で今度はこの葉っぱを前ボケにしてツツジの花を撮るとか。ほらおお綺麗、めっちゃいいじゃん。ほら
全然変わるでしょ、絵が。たった振り向いただけで、ほら、あら、落ちてる落ちてる。こういうのが、ほら見て、木の質感と、こういうの端っこにポツンって置くと寂しい感じね。これで動きが出る。斜めに入れると動きが出る。床が動くでしょ。でまっすぐするとおとなしい感じ。たったこれだけで印象変わるから、ほら、これが動きが出る。なぜなら下の線が斜めになってるから。ああ、こういうのもいいよ。ほら、ちょっと何気なく落ちてる感じ。ほらほら、いいね。今振り向かなかったらこの写真撮れてないからね。ほら、あー、なんか落ちてる花びらもいいでしょ。ちょっとこういう生活感のあるのを入れるとすごく生活感が出て面白いから。しゃがんでも、ほら、なんかこういうのを前ボケに使ってさ、シンプルにしたかったらさっきみたいに余計なものを入れない方がいいけど、ストリートスナップだったら結構ラフ感があっていいから、うん、こうなるとちょっとボリュームがありすぎるでしょ。まあだけどちょっと押さえとこう。うん、お、今日のサムネスポット来たよ。今日のサムネスポット、お、いいんじゃない、ほら、あー、のれん、すだれ、すだれかな、まあいいや。ほら、今日のサムネスポット、おお、なんかいいね。すだれがいい味を出してる。うん、今日のサムネスポット、はい、見つけ。いきなり、おお、なんか黒い、黒に塗ってんのか。あ、黒部の自動販売機だから黒く塗ってんの。へえ、ほら、黒部いいね。じゃあ黒部と黒の自動販売機も押さえとこうか。分かりやすいね。黒部の黒い自販機。ああ、なんか珍しいね、やっぱり。ほら、黒い自動販売機珍しくな。なぜなら黒部の持ち物だから。へえ、すげえこだわりだな。あ、いいね、自動販売機、この2つ並んだやつ。よくない？ほら、めっちゃいいじゃん。あー、黒部ありがとう。ちょっと黒部ラーメン屋さんだって。みんな神楽坂に来たら食べに来てね、黒部で。聞いて、なんで自動販売機黒いんですかって帰れって言われる結構ラーメン屋の店主頑固者も多いから知るか、帰れって言われたらごめんね、自己責任でそこは。あー、絵になるね。おー、自販入れるといいね。うーん、おー、なんか黒い自販機悪くないぞ。黒い自販機、このこだわりがいいね。多分ここのラーメン屋さん、こういうとこにこだわってるからラーメン美味しいよ、ここきっと。お、なんか新しくできたのかな。へえ、石畳か。あ、なんか石畳とこのなんかちょっとヨーロッパ調のギャップがいいね。ギャップ萌えやね、これ。ギャップ萌え取っとくか。あー、なんか不思議な感じ。おお、かっこいい。やっぱりほら、アスファルトじゃなくてさ、ちょっと石畳になるだけでさ、雰囲気が変わるでしょ。ちょっとしたこだわりなんだけどさ、全然違う絵になるからね。ほら、かっこいいじゃん。こんな建物かっこいい。石畳、あー、すごい。
かっこいいね。お、うん、かっこいい。やっぱりこういう電線がなんか下町感を出すよね。すっごいいい仕事してる電線が。やっぱり、おお、うわすごい。あ、これもおしゃれな年賀帳。おお、かっこいいね。やっぱ石の質感もいいよね。レンガの石の質感が。ほら。で、こういうレンガとかほら、光を拾ってコントラストがつくから、やっぱりすごいもの。ああ、狭い路地。わあ、かっこいい。狭い路地。狭いのいいね。わあ、狭いのかっこいい。ほら。あと、ここのほら、線が。うわー、かっこいいじゃん。あー、ナイス。おー、いいね。おー、オッケー。おー、ナイス。いいの見つけた。あー、ここもかっこいい、ほら。古いコンクリートで、しかも今日雨上がりだから、ほら、水でコントラストがついてるでしょ。こういうコントラストが、おー、かっこいい。ほら、コントラストがつく。雨上がり面白いよ、すごい。あ、傘があるじゃん。ほら、傘が。なんであんなところ。俺の大好きな傘が、ほら。もうちょっと歩くだけで、こんなに取れるんだよ。わ、手打ちそば。いいね、この、これが日本の独特の重さ。松とかも重いしさ、こんなの公園にあったら絶対入れちゃダメだよ。もう主役を食っちゃうからさ。ほら、あー、ツツジ、もう定番だね。だけどなんかそれがいいよね。ほら、看板入れていいね。ツツジはやっぱり定番だね。この重い感じがいいね。ほら、おー、ほら、しっとりしてるでしょ、雨上がりだから。で、背景を白にすることで、後ろね、こうやるとほら、すっごい後ろが暗いから馴染んじゃうでしょ。だけど、こういう白い壁を背景にすると、ほら、シンプルになるから。これ人を撮るときも同じだからね。うん。だから、なるべく主役が人だったら、余計な背景を入れないで、表情を引き出せば、いい写真になるから。せっかくいい表情でもごちゃごちゃしたらそっちに目がいっちゃうからね。お、またあった、サムネスポット。お、お、後ろの看板も映ってていいんじゃない。イエーイ。お、なんかいいぞ。おお、何これ、道草横丁。あ、知らなんだ。へえ、うわ、かっこいいじゃん。やったね。自転車もいいね。おばちゃんが一生懸命漕いでるのが想像できる。うわ、かっこいい。このアスファルトのさ、舗装したさ、ほら、継ぎはぎみたいなのがすげえかっこいいよ。で、自転車を手前にして、ほら、味があるでしょ。あー、こっちもかっこいい。飲み屋街だね。飲み屋さんがある。へえ。お、ニンニクぶら下げてる。ナイス、ニンニク。なんかシュールだね。こういうさ、ちょっとゴミ箱を入れてさ、シュールに撮ってみよう。ほら、あー、なんかシュール。
野良猫だって。あ、かわいい、かわいい野良猫。タマ、あ、タマって野良猫タマ、野良猫タマだって。ベッタベタ、超ベタベタな名前。あれ、野良猫タマでスワンって書いてるね。え、どういうこと、野良猫タマのね、スワンって書いてる。あ、こういうのもかわいい。あ、後ろののれんもいいでしょう。あ、違う、これのれんじゃない、なんて言うんだっけ。まあいいや。おー、かっこいいじゃん。下からも、うん、いいね。すだれだ、すだれ。おー、何かこう面白い。あ、こういう石を、あ、かっこいい、ここも。ほら、おお、かっこいいじゃん。いいね。ほら、うお、面白い。へえ、うわ、かっこいい、ジャズ。あ、ここかっこいい、ほら、ジャズだって、ジャズだって、ほら。おお、かっこいい。おお、ここめっちゃかっこいい。ジャズスポットコーナーポケットだって。ちょっと雰囲気と名前がちょっと合ってないけど、ほら、お、かっこいいわ、この壁、かっこいい、やばやば、ほら、めっちゃかっこいい、ここ、ほら、石を色を塗ってんだ。へー、めっちゃこだわりが。あ、めっちゃかっこいい。来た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 、ほら、線線線線線線線。ほら、かっこいい。いや、あ、すっごい、ほら、この建物かっこいい。看板も手前に入れて、うわー、すごいね。おお、いいね、ナイス、来てよかった。これが嗅覚だよ、これを、これが嗅覚。うわー、まさか、あ、なんかそのほら、かわいい街灯があるよ。出会うね、持ってるね、いや、持ってるね、これが嗅覚だよ。だってここに来なかったら今の絵も撮れてないからね。やっぱり嗅覚、来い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 。わ、ほら、ちょっと、あ、切ない、涙を誘う、切ない。ほら、ポツンだよ、ポツン。あー、泣いてる。ほら、また雨のさ、しっとり感が涙を誘うね。あー、なんかいいね。あ、ちょっとこっちで前ボケ入れてみる。ちょっとほら、茂みの中で。おお、あー、泣けてくるね。あー、こっちはなさそうね。こっち見てみようか。うん、だってまだ神楽坂に着いて10分とかで、もうこんなに撮れてんだよ。こっちにおるな。あれ、でちょっと綺麗な感じしかないのかな。あ、サムネスポット、サムネ撮るよ。あ、ここもかっこいい、巻き締めて。あ、後ろの釣り、あ、ちょっと文字入れよっか。ほら、ちょっとヨーロッパでロケしてるみたいじゃな。なんか英語ってすごいね。英語が入るだけでこんなにおしゃれになるんだよ。日本語頑張れ俺。あー、いいね。ちょっとほら、英語が入るだけでなんかポスターみたいじゃない。ほら、英語が入るだけでおしゃれになるんだよ。あれ、行き止まりだった。
外れ。わあ、なんか明るくなってきた。ちょっともうちょっと奥行ってみようか。結構綺麗になってんだね。なんか思ったより綺麗。奥に行かないと綺麗なんだね。もうちょっと古い建物とかあると思ってたけど、そうでもないのか。あ、ここいいじゃん。こういう質感ね、鉄の。オッケーオッケー。ちょっと裏に行かないとなさそうだね。よし、裏探検しよう。昔来た時はすっごい古い建物があったイメージだったけど、ほらもう来ないうちにどんどん変わっていくね。ああ、ポッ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 。やっぱり地面が綺麗だと絵になるね。ハトちゃんもポッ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 。ちょ、茶色いハトだね。兄弟だこの子たち。危ないよ危ないよ。ポッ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 。あーか、なんかカルガモ見た。ほら歩いてるよ。飛ばないんかい。なんで歩いてんの。カルガモ見た。あー、なんかだんだん古い建物が、あ、あれ、あの建物いい。ほら、あ、めっちゃかわいいこの建物。靴屋さん？わ、めっちゃおしゃれ。この建物いいね。ほら、この建物素敵じゃん。見て、こんなかわいい。手作りのお店だ。おー、この建物いいね。ちょっといろいろ撮れそう。あー、おしゃれ。これハンドメイド。これめっちゃおしゃれ。自分で作ったんだろうな。ほら、もう絵になるよ、おしゃれだから。あ、サムネスポット。あー、後ろの建物とかいいんじゃない。もうちょっとレトロな建物だったらね。あー、だけどいいんじゃない。後ろ、中の靴のこの感じとかいいよ。おーし、わー、すっごいおしゃれな建物。いいね、こういうの。こういう建物好きだね。ちょっとこっち行ってみようか。あ、これもそうだ、ほら。すっごいおしゃれ。うわ、うわ、来た。路地、路地、路地。かっこいい。うわ、自転車がまた。ほら、自転車が、すっごい。すごい生活感を出してくれるね。うわ、このうわーわーわー、かっこいいかっこいい。ほら、うわー、かっこいい。
ちゃ匂うね。なんかありそうやね。あ、カフェか。あ、カフェだって。あら、かわいい。ほら、カフェ。おー、いいね。おしゃれカフェ。おしゃれカフェ。あー、窓にメニュー書くの。ヨーロッパっぽいね。ほら、海外のデリとか、ほら、こんな感じで窓に書いてるじゃん。うん、かわいい。お、こっちなんかいいぞ。お、やっぱりこの石畳いいね。わー、なんか風情がある。ほら、いいね。あー、料亭、割烹だって。かっこいい。割烹だ。うーん、あー、レトロな感じが。うわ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 、来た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 、神楽坂っぽいよこれ。ほら、神楽坂っぽい。ほら、わあ、出会った出会った。お、かっこいい、見て。あ、こういう、ほら、水面に映るさ、もみじ、いいよ、もみじ。ちょっと撮ってみようか。水面に映るもみじ。撮ってみよう。あー、水面いいね、水面。ほら、水面に映るもみじ。上のさ、映り込みを何にするかだよ。ね。こうするとわかんないじゃん。この角度を変えるだけで、全然映り込みは変わるから。ちょっと角度を変えてあげればいいよ。なんかしっくりこなかったら。ほら、いいね。ほら、だから雨上がりはいいんだって。自分が映んないように隠れる。うん、ほら、ちょっと今度は撮ってるところもちょっと映してみようか。ほら、撮影してる感じも、おー、いいんじゃない。あー、なんかいいね。映り込み面白いでしょ。角度を変えて、うーん、いいね。 OK。 いいよ。うわー、すっごい味があるね。この狭い感じが出てるね。あー、結構裏道にディープなのがあったぞ。うわ、ほら、坂坂、神楽坂で、ほら、わー、来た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 。おー、かっこいい。ほらー、あー、なんか知らずにプラッと来ると感動するね。おー、ほら、かっこいい。へぇ、クラブだって。ああ、いいね、この感じ。しっとり、ほら、雨に濡れて、しっとりしてるでしょう。ほら、散ったやつも、散った花びらも取ってたの。ね。わあ、ほら、水滴が綺麗。水滴、ほら、水滴が綺麗。これは雨上がりならではだからね。このしっとりしたさ、緑が深くなってさ、しっとりするでしょ。これは雨上がりだから。だからさ、雨とかさ、雨上がりとかじゃないと撮れない写真ってあるから、まあ晴れた日の光が綺麗なのもいいんだけど、だけど写真ってその天気じゃないと撮れない写真があるから。だからやっぱり雨上がりには、雨上がりしか撮れない写真を撮るといいよ。雨の日も雨の日じゃないと撮れない写真があるから。そう考えたらいつでも撮れるってことだよね。いいね。おお、見つけた見つけた。こういうのも撮っとこうか。ほら、
重いね。日本っぽいね。この重い感じは。ほら、かわいい。植物が喜んでる。雨上がりだから。めっちゃ生き生きしてるでしょ。ほら。全然違うんだよ。うわぁ。うわ、かっこいいかっこいい。これ、これポツンと取ったらかっこいい。で、こういう重い枝が入ると、この花が目立たないから、重い枝は入れない。このぐらいだったら重くないでしょ。そうすると、こんなちっちゃく写ってても、ポツンって写ってても、ちゃんと存在感が出るから。このいい前ボケ具合を探すの。で、目線側を閉めると、ね、目線側を狭くすると、なんか窮屈で寂しい感じ。ほら、窮屈な感じになったでしょ。こうすると開放感があるでしょ。なぜなら、目線の先を追っかけるから。だから、どういうイメージで撮りたいかによって、目線を開けるか、目線を閉めるか。それで写真は全然変わる。わあ、ここのお店かっこいいなぁ。バー。わあ、全然またロケーション変わった。向きを。ほら、変えるだけで。だから必ずこっちからこう来たら、こっちからも撮る。癖をつけとかないと損しちゃうよ。わあ、これめっちゃ古いじゃん。銭湯だって。わあ、銭湯。コインランドリーだ。いいね。ああ、いいなあ、レトロで。この雰囲気がたまらん。こっちの裏面白いなあ。今の坂良かったね。豆腐屋さん。ここどこだ。あ、いいじゃん。バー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 。うん、バーバーいいね。この壁とかポートレート使えるよ。後ろがこれが重くない。こういうところにポツンって立つと可愛い。横位置でポツンって。で、洋服にちょっと色があると可愛いでしょ。こういうのを想像しながらスナップ写真撮るとポートレートで行く場所決めれるでしょ。こうやってね、あ、こういうところもほらすごい絵になるでしょ。で、ちょっとこれが重いから、色がすっごいある洋服だったらここに立っても負けないけど、シンプルな色だったらあそこに立つと重くなる。ここら辺も使えるしさ。もうここら辺のシンプルな位置は全部使える。こういうのは重いからさ。こういう坂も可愛いね。あそこにポツンって座ってさ、で、こういう感じで、ほら可愛い。ほら、あそこにポツンって座ってたら、ちょっとデートに来てちょっと疲れて、ここら辺にこういう感じで座ったりして、それで今さっき下から撮ったりしたらもう絶対可愛くなる。こういうのをこうストックしといたら、撮影が決まったら全部モデルを見て、洋服を見て、部屋を見て、で、あ、あそこ良かったっていう感じでロケ場所を決めれるの。こういうのを毎日毎日やってるから、だからすぐにロケ場所を決めれるし、だからね、何にもしないでいいポートレートを撮ろうと思ってもそれは無理。こういうものの積み重ねで、で、いい写真が撮れるから。だけどほら、写真撮るのが好きだったらそれは苦じゃないじゃん。やんなきゃいけないんじゃなくて、いい写真を撮りたいからやるの。そうすると
楽しみながらいい写真が撮れる。うん、それが辛いんだったらポートレートは向いてないかなって思う。だってそうやって想像して、おーかっこいい、これが楽しくてしょうがないから、それが仕事になるからもう最高でしょ。でこれが辛かったら辛いよ。うん、おーかっこいい、おーいいね、質感がいいね、おーいいね、綺麗、フォルムが綺麗。ちょいちょいあるね、神楽坂は。へえ、ちょっと中に入るとあるんだね。ちょっと表は綺麗なとこが多いけど、ちょっと入るだけで、お、この狭いとこ、おー、かっこいい、うわー、うわ、かっこいいな、かっこいいな、かっこいいな、あ、かっこいいな、うわーかっこいい、あーこの狭い感じ見て、これ窮屈な感じ、ほらこの狭さがいいんだよな、おーかっこいいね、この狭さがいいね、うわーいいなー狭い感じ、ほらーかっこいい、狭い感じいいね、あるねー。あ、結構奥行ったらあるよ、まだ神楽坂。お、まだまだ神楽坂のストリートスナップの旅は終わらない。だが映画化厳しいツッコミが入るので、今日はこのぐらいにしておこう。この後のストリートスナップの旅は次回へ続く。